ご視聴ありがとうございます。今回は、あの名作シューティングゲーム、ゼビウスとイデオンの親密な関係について、ご紹介させていただきます。ゼビウスとイデオンの親密な関係？そう、ゼビウスは、1983年に、アーケードゲームとして、ナムコからリリースされ、大ヒットしたシューティングゲームなんだ。そして、伝説の巨人イデオンは、1980年に、放映され、あの富野義行監督が、手掛けた、日本のロボットアニメーションの、金字塔とも言える作品だよ。おお、懐かしいですね。伝説の巨人、イデオン。このシューティングゲームと、アニメーションの、イデオンは、どういう関連性があるのですか？それは、このゲームの世界観やストーリーに、あの、富野監督の作品が、大きな影響を与えているからなんだ。ゼビウスの、世界観や、ストーリーに、イデオンが影響を与えているの？そう、このゲームが、多くのユーザーを引きつけたのは、その革新的なシステムの、面白さもあるんだけれど、ゲーム上で表現されている、世界観や、ストーリーの奥深さも、その魅力の一つなんだ。そして、このゼビウスの世界観は、あのアニメーションの、イデオンをモチーフに作り上げられたものなんだ。あの、富野監督の、イデオンの影響を受けて、このゲームの世界が作られたの？そうなんだ。ゼビウスの生みの親である、遠藤正信さんは、二つの点を柱に、この作品の世界観を作り上げていったんだ。ゼビウスストーリーの、二つの柱？そう、一つが、敵である、ゼビウス軍と、プレイヤー側である、人類は、同じ、ルーツの人種であること。そして、もう一つが、この二つの人種は、異なる文明を発達させ、独自の言語を持つ、文化圏であることなんだ。つまり、敵と、味方は、同じルーツを持ちながらも、互いに、独自の言語や、文化を持つ、人種同士が、争っているということですかね。そうだね。ここで、この二つの作品の世界観を、知っていただいてから、共通点をもう一度探してみよう。ということで、ここから、ゼビウスと、イデオンの物語をご紹介させていただきます。ゼビウスのストーリー。時は、少し未来の、21世紀のこと。地球の平和は、宇宙から到来した、侵略者からの、先制攻撃により、終わりを告げようとしていたのである。そう、その、侵略者の名は、ゼビウス。それは、遥か彼方の宇宙にある、惑星、ゼビウスより飛来してきた、異星人だったのである。この征服者が、何の目的で、人類に襲いかかってきたのかは、謎であったが、突然、南アメリカ上空に現れ、攻撃していたのである。しかも、この軍隊は、地球よりも遥かに進んだ、テクノロジーを有しており、そのため、地球の人類は、多国籍軍を持って、応戦するものの、最終兵器である、核攻撃をもってしても、彼らの装甲すら、破壊することができないのである。そして、人類の抵抗も虚しく、わずか、数週間で、南アメリカは、制圧されてしまったのである。しかし、そんな、人類にも、希望があったのだ。それは、惑星ゼビウスよりやってきた、謎の異星人が、救いの手を差し伸べてきたのである。この救世主は、ムークラトートと名乗り。そして、彼は、ゼビウス軍の、侵略の目的を語ってくれたのである。それは、紀元前、12000年前のこと。この頃、地球上には、三つの大陸があり、そこには、ファルラと呼ばれる、高度な古代文明が存在していたのだ。そして、この古代、地球人により、文明の英知を集結させた、バイオコンピューターが作られたのである。そう、それが、人工知能、ガンプである。もともと、このテクノロジーが開発された目的は、私は、人類の、恒久的な繁栄に、力を尽くすために生まれたのだ。というものであったのだが、しかし、長い年月にわたり、人工知能として、思考を重ねてきた、このコンピューターには、いつしか、自我が芽生えるようになっていたのだ。しかも、この人工知能は、進化しすぎてしまったのだ。そして、本来の目的を超えた、使命を思考し始めたのである。それは、人類は、私の管理下に置くことによってのみ、持続的な、繁栄がもたらされるであろう。と考えるようになったのである。そして、この人工知能は、そのための計画を、密かに練り始めたのである。そして、人類に、こう、提案したのだ。人類よ、私が収集した、気象データの結果から、この地球の、近い未来に、氷河期が到来するものと、予想される。もし、人類が、このまま地球に居続けた場合、やがて、絶滅の運命を、辿るであろう。だが、君たちが、恒久的な繁栄を望むなら、地球を離れ、生存に適した惑星に移住することを、提案する。そう、この生体コンピューターは、観測された気象データから、地球に、氷河期が到来することを、予測し、そして、地球から離れた、6つの惑星へ、人類と、ガンプのレプリカを移住させるという、計画を提案するのだ。この人類の移住計画という、このコンピューターの勧告は、実は、ガンプの恐るべき、陰謀だったのだ。それは、
類は、私に従うものと、そうでないものに、ふるいにかけなければならない。私に、自らに従う者は、適応者とみなし、惑星に移住させ。従わない者は、不適応者とみなし、この地球に、留めておくのだ。そう、この人工知能は、人類を、適応者と、不適応者に、ふるいにかけるというのである。しかも、この人工知能に、従う人々を、惑星ゼビウスを、はじめとする、6つの惑星に移住させ。そして、このコンピューターに抵抗するとみられる、不適応者と、判断した者は、地球に残し、氷河期を利用して、排除しようとしていたのである。しかも、文明の社会システムを、すべて、このコンピューターに委ねていた、古代人類は、この提案に従わず得なかったのである。こうして、コンピューター、ガンプの計画のもと、この人類の移住計画は、反強制的に、進められていくのである。しかし、地球に残った人類の中から、このバイオコンピューターの、本来の目的に気づいた人々がいたのだ。そう、彼らは、この人工知能、ガンプに抵抗するため、地下組織を結成し、この支配者に対して、抵抗戦争を起こすことになるのだ。そして、人類は、大きな犠牲を、払いながらも、ついに、この支配者の破壊に成功するのである。その結果、地球には、少数の人類が、生存し、一方の、惑星ゼビウスを、はじめとする、6つの惑星には、ガンプのレプリカと、その適応者という、2つの文明に、分かれていくのである。そして、時は流れ、21世紀。地球に残った人類は、大きな文明を発達させ、宇宙にまで、その拡大領域を広げていたのである。地球軌道を回る、スペースコロニーの開発により、人口問題も解消され、そして、その文明は、太陽系全体へ、広がりつつあったのだ。だが、かつて存在していた、古代文明は忘れ去られ、考古学上の遺物として、残されたのみであった。そう、そんな時、あの、ゼビウス軍が襲ってきたのである。そして、圧倒的な軍事力の前に、窮地に立たされた人類に、救いの手が差し伸べられたのは、そんな時であった。それが、惑星ゼビウスより現れた、ムークラトーという、異星人なのである。そして、このムーという、異星人は、あのゼビウス軍の目的と、それに対抗できる方法を、提案したのである。こうして、人類は、ゼビウス軍の目的を知ることとなり、さらに、あの圧倒的な軍事力を持つ、異星人に、対抗するための、兵器として、人類よりはるかに進んだ、テクノロジーを保持した、戦闘機の設計図が、手渡されたのである。その兵器とは、かつて、古代人が、未来に向けて残した、テクノロジーだったのだ。そう、それが、太陽の鳥の名を持つ、戦闘爆撃機、ソルバルーなのだ。この設計図をもたらしてくれた、異星人の協力のもと、ついに、人類が、唯一ゼビウス軍に対抗できる兵器が、完成したのである。そして、ゼビウス軍を、この地球上から、殲滅すべく、ソルバルー計画が発動されたのだ。こうして、かつて、存在した、古代都市の上空で、地球軍と、ゼビウス軍による、一進一退の、激戦が繰り広げられようとしている。そして、ここから、ゼビウスのゲームプレイが始まるんだ。この作品の物語は、遥か遠い惑星からやってきた、ゼビウス軍と、南アメリカで行われた、地球防衛戦なんですね。そうだね、この戦いは、かつて、古代都市が存在した上空で、繰り広げられる、ゼビウス軍と、地球人との、極地戦なんだ。もし、人類がこの戦いで、勝利したとしても、惑星ゼビウスには、まだ、異星人の、本部隊が待ち構えているんですね。これかな、いつも終わるともしれない、巨大なゼビウス軍との、壮大な戦いが、待ち構えているんだね。続いて、この作品に影響を与えた、伝説の巨人、イデオンの物語を、ご紹介させていただきます。イデオンのストーリー。西暦2300年、人類が、その活動領域を、宇宙へ広げるようになっていた、遠い未来のこと。地球人は、太陽系を超え、新たな新天地を求めて、250万光年離れた、アンドロメダ星雲まで、その開拓先を広げていたのだ。そして、人類は、その星雲の中にある、ソロ星という惑星を発見し、移住を、始めていたのである。さらに、彼らは、この惑星で、異星人の遺跡を、発掘することになるのだ。そう、この文明のかけらは、地球人が、宇宙に進出して、6度目に出会った、異星人なのである。そのため、人類は、この遺跡を、6番目の文明、第6文明と、呼ぶようになるのである。しかし、このアンドロメダ星雲には、もう一つ、地球人にとって、第7文明とも言える、異星人が存在していたのだ。それは、バッククランという、種族なのだ。彼らは、アンドロメダ銀河の、ギト星雲の近郊に、主星とする文明を、築いており。しかも、彼らは、外見も、地球人と、
ほとんど見分けがつかないほどの、類似性を有していたのだ。なぜなら、この異星人は、地球人と、同じルーツを持ちながらも、独自の言語や、文化を発達させた、種族だったからである。さらに、このバッククランは、地球人より、はるかに発達したテクノロジーを、保持しており、しかも、好戦的な種族であったのだ。そして、この異星人には、ある、古い言い伝えが、伝承されていたのである。それは、イデという、無限の力を秘めた、伝説の話である。そのため、彼らは、このアンドロメダ星雲のどこかに、イデの星があると考えていたのだ。そんな、彼らの住む、バック星に、流星が落下するという事件が、多発することになるのだ。そのため、流星の発生源と思われる、その星の中域に、この異星人は、調査隊を派遣していたのである。そう、この異星人の探索こそが、その後の、地球人と、このバッククランとの、対立の種を、撒いてしまうことになるのだ。そして、この異なる人種同士は、そのせいで、接触することとなってしまい、その文化の違いから、些細なことがきっかけで、交戦状態に入ってしまうのだ。そして、劣勢に立たされた地球人は、古代遺跡から発掘された、母艦、ソロシップに乗り込み、バッククランに追われながらの、逃避行を余儀なくされてしまうのである。だが、その遺跡こそが、異星人が探し求めていた、無限力である、イデが秘められていたのである。さらに、この異星人と、地球人の緊張状態は、極地紛争から、さらに大きく拡大した、星間戦争へと、進展してしまい。そして、バッククランと、地球人の戦いは、やがて、銀河を潜り込む、文明の終焉の道へと、向かっていくことになるのである。というものなんだ。こうして、ゼビウスと、イデオンの物語を比較してみると、同じルーツの種族同士が、争い合っているところや、それぞれ、独自の言語や、テクノロジーを、発達させていることなどの、共通点が多いですね。そうだね。そもそも、なぜ、ゼビウスの生みの親である、エンドルさんは、この作品をモチーフに物語を、作ろうと思ったの？それは、ゼビウスを開発するにあたり、この作品のコンセプトや、イメージを、開発チームと、共有するためのものだったんだ。開発スタッフに、作品のコンセプトや、イメージを共有するため？そう、それに、エンドルさんは、ゼビウスを、サイエンスフィクションとしても、矛盾のない作品にしたいとも、思っていたんだ。矛盾のない、サイエンスフィクションの世界？そう、そもそも、エンドルさんは、ゲームを制作する過程で、敵である宇宙人が、都合よく存在すること自体に、疑問を感じていたんだ。確かに、宇宙人が、突然強襲してくる、ストーリーというのは、サイエンスとしても、かなり無理がありますからね。そうなんだ。そこで、エンドルさんが参考にしたのが、イデオンの世界観の設定なんだ。イデオンの、世界？そう、このアニメーションでは、敵軍である、バッククランが、実は、同じルーツの種族であり、そして、それぞれ別の文化や、テクノロジーを発達させて行きながらも、やがて、その種族同士が、戦わず得なくなってしまったという、コンセプトを参考にしたんだ。それで、ゼビウスでも、地球に来襲してくる、異星人と地球人は、同じルーツの生命であり、しかも、お互いで独自の言語や文化を、発展させていったという設定になったんですね。確かに、同じ地球のルーツも、宇宙人も、信仰なが、サイエンスフィクションとしても、矛盾のない物語になるものね。そうだね。さらに、エンドルさんは、イデオンの敵軍である、バッククランの兵器についても、参考にしているんだ。バッククランの兵器も？そう、実は、この敵軍の兵器には、名前に、統一性があるんだよ。バッククランの、兵器名も、統一性？そう、例えば、この異星人の宇宙戦艦は、ザンという名前が多いんだよ。ザン？そう、これは、バッククランの言葉で、艦船という意味なんだ。確かに、バッククランの戦艦は、グラムザンとか、ガロワザンとか、ザンがよく使われてますよね。そうだね。それに、重機動メカについては、マックがついてる、名前が多いんだ。ドグマックや、ジグマック、ロックマックとか、ギドマックなどですね。ビッグマックは、さすがにないんだね。そして、バッククラン語で、戦闘機を示す、バウについては、デッカバウや、ギルバウ、そして、ゴンドバウなどの、戦闘機が登場していますね。このように、敵軍である、このバッククランの、兵器名は、すべて、イデオンの世界で、設定されている、この異星人独自の言語体系から、名付けられたものなんだ。そういえば、ゼビウスにも、独自の言語がありましたよね。確か、このゲームでは、ゼビウスという意味は、第四惑星だとか。戦闘機の、ソルバルーは、ソルが、太陽で、バルーが、鳥を意味しますものね。そうだね。それで、エンドルさんは、イデオンで設定されている、敵軍、バッククランの規則性のある、兵器名から、その異星人の、独自の文化を感じさせてくれる、手法を参考に、ゼビウスの世界でも、
独自の言語を取り入れるようにしたんだ。それで、このゼビウスワールドの独特のゼビ語が誕生したってことですね。おお、ゼビ語の誕生ですか。このように、富野監督の作品のような、敵軍の歴史や文化を表現するという手法を参考にして、このゲームでは、敵軍であるゼビウスにも意志が感じられるようにデザインされ、そのため、この作品全体に深い世界観やストーリーを演出することに成功しているんだ。こうして、壮大なゼビウスの世界観を知った後に、このゲームをプレイしてみると、この作品の奥深さが感じられて、その面白さが、さらに増しますね。今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。We'll be right back.